みんなのアイドルサンタでーす。ガオー、どうもみんなのプチプチでーす。ひまいこでーす。ガオーともしんです。ということで今回はですね、新しい企画、恐竜生活やっていきまーす。ガオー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 ウェー、なんてこったい。ということで皆さん、チャンネル登録そして高評価よろしくお願いします。高評価をしてくれたらね、ティラノサウルスになります。ガオひなこちゃんは何ザウルスが好き？ひなこ恐竜知らない。 T レックスがティラノザウルスだって知ったのなんてつい何ヶ月か前。それでは皆さん、チャンネル登録もよろしくお願いします。チャンネル登録はね、この登録ボタンを押してベルマークをして全てを選択してください。じゃあ早速ね、恐竜生活やっていきましょう。ガオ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 。ねえ、今の手に入れたよ。何？春ね。はい。おい、恐竜の顎剥ぎ取ってきたな、お前。さあ行きましょう。あ、待って、おい、見ろ、お前、落とすな、お前、バカ。おい、早く来いや。待って、最悪。何してんの、お前って。何してんの、おい、何やってんだよ。こんなとこすって来れるやろ。じゃ、このチェスト開けるよ。はい、溶岩バケツと鉄の飲め棒とエメラルド2つ、あと氷。あ、で今回あれなんですよ、スカイブロックなんですよ一応。でそれぞれの島になんか恐竜がいるから、それをこう集めて、まああの育成してっていう感じのゲームになっております。で早速ここに、ん？なんか新種の恐竜いるよ。おさるさん。わわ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 わ。犬なんだ、犬なんだこいつ。おい、誰だよこれ持ってきたの。いや、貼っといていいじゃん。なんなんだよこれ。あと多分これ、こいつあれだよ。これ多分ドードーだよ、ドードー。ドードー大好き。こいつドードーだと思う。ドードーだよ。名字みたい。いや、ドードーって名字じゃねえから。トードーみたい。おい、誰だよここに恐竜飾ってんの。おい、口だけ持ってくんな、お前。私が見せたかったのはそこじゃなくて、この上のなんか飛んでるやつ。あ、プテラノドン、これ。そっちが、そっちを持ってきたの私。いや、わかんねえよ、口だろ完全に。じゃあまあ普通にサバイバルなんでね、皆さんあの作業台とかね、これ木掘りましょう、木を。わーい。これはミッションとかあるの？だからあれだよ、あのそれぞれの島にいるさ、恐竜をあの引っ張ってくるんだよ。え、待って、ドードーが鉄インゴットを産んでる。幻じゃない？幻マーボロ、マーボロシティシティ。お前、持ってくんな、持ってくんな、お前。それ、振動チャンネルの動画やろ、お前。いや、俺、著作権俺にあるからさ。黙れ、お前。あ、で、金インゴットかな？この金インゴットを、なんかね、さっきのロビーの、隣のね、隣になんかショップがあったんだよ。あったあった。なんかショップじゃなくて、なんか、シュッとになってるけど、これなんでこれね。おい、お前、ひなこだろ、お前、おい。ゴールだよ、これショップでしょこれ。いっぱい遊んでても別にいいでしょ。もうぐちゃぐちゃになってるじゃん。そんなこと言ってないで、こいつらに突っ込めよ、なんか。え、誰これ。知らん、何こいつら。え、何これ、なんかプッチーみたい。は、サンドにめっちゃそっくりだけどね。プッチーにそっくりだよ。よっしゃ、俺が判定してやろう。判定して。ラプンツェルにこんな感じのやつ出てくる。あ、出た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 。いた。だからこれに似てる方がラプンツェルに出てるってことだよ。じゃあほら、なんかどっち。じゃあ俺だな。なんで出たがるんだよあいつ。急に出たがるなあいつ。白目が出てるってことは面積が広いプッチだこれ。いや、白目ってなんだ俺。あ、目緑だった俺。で、こいつに話しかけると、キーンゴットと、なんか恐竜の、空手って書いてあるよ、ほら。あれ、あの、型みたいなやつ。あ、型だ。と、交換できるのかな。あと、あれだ。ゾンビ肉5個と、あの、あれ、金の延べ棒1個交換してくれるから、敵もちゃんと大事だからね。その前にあれだよ。あの、マレージ製造機作らないと。あるの？マグマと水。マグマと氷があるから、マレージ製造機を作らなければなりませんな。あ、その前にこっち来てよ。お前またロビーから取ってきただろ、おい。明るくなるよ。お前何でもかんでもロビーから持ってくんな。あとこれ持ってくんだよ、お前。何でも島で YouTube 見て Twitter 見て楽しもうとしてんだよ。おお、そろそろ。何ですか？サルサ。こっち見て、そして。あ、鉄インゴ、あ、鉄じゃない、金か、うん、あれ、金がある。金があるね。あ、掘ってけば多分あるんだ。掘らなきゃ、シャベル吸うから。まあ、その前にね、あの、マルチ製造機作んなきゃいけないから。ほら、作れた。でもそれ、一人だけだけ。
サンドって使えないね。ここら辺は全部カットして、あ、出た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 。ここカットするんだったらもっとサンドの愚痴言おうよ。やめろお前、やめろやめろ。あ、使う、今から使う、今から使う、今から使う。ブースブースブース、関係ねえ、あいつ全然関係ねえじゃねえかお前。ほら作れたね、言ったでしょ。ここカットでしょ。いやいや、使うわ、バカ。なんで使う、なんでだよ、お前。あのね、二人分やっぱ必要じゃない、これ、と思って。できるんだ、そんなの。できる。そんなことできるの？ちょ、やってみて。いや、これで、ここと、ここ掘れば。うおぉ、すげえ！いや、俺頑張って作った、今。あんざけんな、ふたんと。頑張って作ったぞ。え、すごいね、こんなこんなやり方があるんだ。2個掘り、2個掘り、めっちゃ効率いいこれ。じゃあしゅんさん掘っといて。なんで俺だけ。はははは、ええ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 これ何するゲーム？だから恐竜を！ねえ、バカなの？ねえ。しょうがないじゃん、何するゲームだかわかんないんだから。だから最初に言ったんだから、恐竜を、集めて育成するんだって。はい、今俺が集めてんの丸石だよ。だから、今準備段階でしょ、準備段階。鉄あってもう一個。あった？ほっといて。うん。やだ。あ、ほっといてじゃないよ。あ、ほっとくね。いや、ほっとくな、おい。ほっとくな。石炭とかラピスラズリとかいっぱいある、ここ。何これ。あるの？ねえ、ちょ、案内してよ、案内してよ。え、めっちゃ見えない数あるんだけど、やっと。どこにあるの？どこにあるの？どこにあるの？あ、新しく金も出てきた。おい、だから、場所欲しいよ、ほら、7個。あ、7個もあったの？おい、バカ、めんどくせえ、こいつ仕事増やしやがって。お、サンド。何？3人で丸石製造機作れるようになったぞ。あ、できるようになったぞ。もういいよ。誰も掘らないし、もう。この辺いっぱいある。うわあ！あ、金見っけ。なんだあいつ。もうめっちゃ金あるじゃん。掘る掘る掘る。やばいっしょ。いいね。俺が見つけた金玉。いや、金玉は見つけないで。金玉は2つしかないから。俺ら合わせても6個しかないから。あ、6個もないわ。あ、6個だ。本当なんだ。本当なんだ。まあ、つまり、玉はどこにでもあるってことを言いたかったでしょ。どこにでもはねえだろ。世界に二つだけの玉。面白い。ああ、面白い、面白い。やめた方がいいよ、YouTube 今すぐ。明日動画全部消すわ。あと、Twitter で、ここで作業してくれる方募集しよう。何お前、俺のそばに勝手に入れようとしてんだよ。え、なんか、ちなみになんか、ちなみになんか、あんじゃねえよ。なんか、ちなみに、マインクラフトの、なんかそういう作業代行をしてくれるアプリのサービスがあった。そう。え？そんなんあるの？ゲームの、そのめんどくさい作業を代行？ランク上げだったりとか、そういうのを代行してやってくれるサービスのアプリケーションがあって。じゃあ、それで、ここに人呼べば。呼ぶな、バカ。違う、企業案件みたいな、企業案件みたいになってるから、案件じゃないから、今回。じゃあ、早速ね、呼んでみましょう。呼んでみるな、ねえ、金さ、もう12個あるから、これ交換してくれ、ショップで。オッケー。いってらっしゃい。あ、プテラノドン交換できる。あ、ドードーがいる。あ、じゃあ、プテラノドンにしよう。はい、はい。お、なんか、ねえ、見て、支給品ボックスみたいになってる。あ、誰も見てねえし、誰も来てねえ。お前が来いよ、じゃん。なんでだよ、なんで洞窟で孵化させなきゃいけねえんだよ。作業中だから。ちょ、お前、真面目になんなって。ねえ、来てよ。ちょっとごめん、今作業中。来てって。おい、募集してんじゃねえよ、お前。代行者募集中、コメントで書いてね。何お前、人の動画で勝手に代行探してんだよ。ツイッターでも募集中、詳しくはサンドのツイッターよ。お前、本当に来るからやめろ、お前。ちょっとひどいね、サンドのためを、サンドのツイッターのフォロワーが増えるようにって、サンドのためを思ってやってあげてる、ね。いや。俺のため。お前人が勝ってんのによ人が勝ってんのにお前何言ってんのこいつはプチのこと嫌いなんだ、プチのこと嫌い。無限マルチ製造機使われないから、どうしても使ってほしくて。これ家みたいになってんじゃないかお前これ。じゃこれ開けてみるね、これ。開けれんのか。あ出てきたプテラノドンの卵。まあ、大丈夫じゃない、懐いてるんじゃない多分、最初から。あ、懐いてんのかちょっとやってみるよ。はい。うわ見て卵。あ、ここでしばらく待つんじゃない孵化するまで待つのか。ちょっとこれ待ってみよう。あ出た。え、出たの？あ、出てる。うわ
え、飛んでっちゃう、飛んでっちゃう、飛んでっちゃう、ちょっと飛んでっちゃう。すげえ、プテラノドンや。あ、飛んでっちゃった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 。あ、飛んでっちゃった。ちょっと、おい、いい、いい、どっか行ったんだけど、全然懐いてねえじゃん、あいつ。おい、全然懐いてない。どっか行ったし。プテラノドン飛んでったんだけど。意味なかった。意味なかった。まあ、いいよ。よくねえよ。あれ、どっちだっけ。あ、あれ、あ。あ、こっちだっけ。あ、お前プテラノドンよりお前脳みそねえんか。そこ違いよ、全部ひなこが掘ったとこだからないはずだよ。だってひなこの直結してさ、ちょっと待って、どこだっけ。おい、どこだよ。もう一回、もう一回、一旦ちょ、もう一回こっちから行こう、こっち。バカなんかこいつ。あー、ここお前全然ちげえじゃねえか、お前これ。こっちあ、ほんとだ。いっぱいって2個やんけ。だってここ穴あるから、このまま木行って取って落ちてくれるかなと思ったけど、全然惜しい。いや、惜しいんだよ。まず案内するところ。いてぇ。何このくだり。